点数を取っていただきたいと思います。はい、さあそれでは早速参りましょう。波動ファイト。さあまずはステータスです。ラフモンスターズから真ん中伊香八選手1135、1番奥川タコ選手5311、やってきましたね。さあそしてカイン選手が4231です。対するシムシャムは変わりません。真ん中ハムカー選手1135、両サイド4231といったステータスです。はい、さあ出ました、この攻撃力が高い5311。そうですね、今はよく1点取りましたね、シムシャム。この感じだとやっぱりタコ選手にシールドを渡していくような感じですかね。そうですね、ラグモンスターズはタコ選手が攻撃力あるので、はいはいはい、さあ壁を集めていると思います。シールド張っていく、残り40秒。はい、ただ壁はシムシャムの方が早くチャージが多くて壊せると思うので、はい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 、まずねそこをタコ選手を、ね、はい、抑えていきたいところです。2対2、はい、同点になりました。で壁はシムシャムの方終わったので、はい、あともう避けて、そうですね、点を取りたいところです。はい、取りました。ここで同点、残り時間15秒。はい、ラフモンスターズ1-2の勝ってます。さあ1枚になっているのがタコ選手。さあそしてカイン選手も、はい、あーたー、4枚目すごい、ここでかいですよ、大きいですね。さあシムシャムは取りたいところですが、ここで試合終了。